线从井本及本列运行，详细情况请阅栏内。新幹線ご利用くださいましてありがとうございます。本日は長時間にわたりまして列車の運行を見合わせまして大変ご不便をおかけいたしております。繰り返しご案内をいたします。東海道新幹線は昨日からの大雨の影響で長時間にお見合わせております。現在も運転できないでしょうか。静岡県内、神奈川県内で昨日から強い雨を観測しているという状態をご利用も電車でお願いいたします。ご利用くださいましてありがとうございます。本日は長時間にわたって列車の運転見合わせましてご不便をおかけいたしております。本日このホーム15番線から発車予定ですが、7時27分発の小玉795号名古屋行き、本日はお止めのホーム17番線にて乗車ご案内中です。7時27分発の小玉705号名古屋行きご利用のお客様、本日いたしましては恐れ入りますお止めのホーム17番線にて乗車ご案内中です。ご利用のお客様、17番線ホームまでお進みください。繰り返しご案内いたします。発車番線の変更につきましてのお知らせです。15番線から7時27分発車を予定しておりました各駅に停まります小玉705号名古屋行きはお隣のホーム